自転車生活を紹介するゴーゴーバイク、今回はグルメライドを紹介します。鹿児島市から約50キロのところにあります。帰りに長渕剛のモニュメントも見に行きます。桜島フェリー乗り場です。自転車なので車を避けていけます。ファストパスの感じです。フェリーを出るときは、アムロ行きます、の、気分になります。Thank you.
有名なカノヤシのカンパチ、どれも美味しそうです。私は、漬け丼セットと、かき揚げをいただきます。いやー、美味しそうです。完食しました。美味しかった。ごちそうさまでした。戻ります。途中、道の駅、長渕モニュメントに寄ります。地元のものを扱った物産館のようになっています。綺麗な眺めです。他にもレストラン、公園もありました。次は長渕モニュメントに寄ります。
長渕剛の、2004年8月21日、7万5000人オールナイトコンサートを記念して建てられたモニュメントです。桜島に向かって叫んでいるように見えます。食べた、カンパチ漬け丼、美味しかったです。また食べに行こうと思います。そして、天気も良く、気持ちいいグルメライドでした。ちなみに明日12月1日、桜島はランニング桜島という、ハーフマラソン大会、大隅半島では、ツールド大隅、が開催されるため、沿道にその準備が見られました。次の、ゴーゴーバイスクー、どこに行こうかな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、お待ちしてます。